皆さんこんにちは。料理家、再現レシピ研究家、ドンキマニア、シャトレーゼマニアの稲垣飛鳥です。今日はシャトレーゼの焼きたて工房の商品をご紹介したいと思います。去年ぐらいからシャトレーゼのお店の中でオーブンで焼きたてっていう商品を、販売してるお店が多くなって、代表的な、商品がプレミアムアップルパイなんですが、その後続々と焼きたて商品が増えてきているので、今日はその中から6つご紹介したいと思います。それではシャトレーゼ焼きたて工房スイーツスタートです。もうシャトレーゼの焼きたて商品といえばこれでしょう。プレミアムアップルパイ、お一つお値段税込み399円、カロリーが1個あたり387キロカロリー。まあシャトレーゼにしてはね、1個399円はかなりかなり高級ですよね。でも見てください、この分厚さ、めちゃめちゃ分厚い。ほらこれね、もうお店に入ってね、この匂いにやられてね、ついつい買ってしまうんですよね。でね、これね、上がこういい具合に焦げてるじゃないですか。このパイ、私ね、この間焼いてるところをちょっとずーっと見させていただいたんですけど、ずーっとしばらく焼いてもほとんど焼けた状態になって、最後の最後にお砂糖を振ってこの焦げ目をつけてるんです。めちゃめちゃね、手間暇かけた商品になってます。では気になる断面です。こんな感じになってます。美味しそうなリンゴが入ってますね。リンゴと、これはカスタードクリームです。これはあれなんですね、フランス産のバターを使ってるそうで、他のはね、ヨーロッパ産ってなってましたけど、何が違うんですかね、フランス産とヨーロッパ産って。こちらもあんこパイ同様、ほらリンゴが端の端までぎっしりと入ってます。パイの層がね、すごいですよね。もうザクザクっていう感じです。ではでは、いただきます。あー、めちゃめちゃいい香りです。おいしい、リンゴがめちゃくちゃおいしいです。で、パイもサックサク、ゴロッとしたリンゴの食感が本当にいい。でね、パイはもう全然そんなくどくないというか、リンゴが主役ですね。カスタードクリームは言われないとあんまりわからない、こうリンゴの甘さにいい塩梅で一緒に寄り添ってる感じなので、でもこれ本当いつ食べても美味しいですし、今焼きたてじゃなくても時間経っちゃってるんですけど、それでも香りがとってもいいです。本当にこれは絶対の商品、シャトレーゼのプレミアムアップルパイでした。はい、こちらはシャトレーゼ焼きたてのリーフパイ、税込み129円、1枚あたりのカロリーは109キロカロリーです。焼きたて工房の中でもう定番商品になってる商品です。バターにヨーロッパ産の発酵バターが使われていて、とてもいい香りです。裏はこんな感じで、結構サイズ的には大きいですね。それではいただいてみたいと思います。サクサクです。あ、もうこれはね、ほんとシンプルですね。シンプルにバターの美味しさが感じられて、上にかかったお砂糖がほんのり甘くって、バター好きな方におすすめの商品。甘さもね、そんなに強くないので、朝ごはん代わりに牛乳と一緒に飲むのもいいかと思います。焼きたてリーフパイでした。続いてこちらは渋皮栗のマロンパイ、税込み270円。結構こうコロンと大きくてね、重量があります。こちらは栗ペーストのたっぷりのマロンクリームと、アンズジャムがかかってるんですね。香りは確かにこうアンズっぽい香りがします。1個あたり251円で、これうちの家族大好きです。それではちょっと断面を見るためにカットしようと思います。はい、カットしてきました。これね、カットした瞬間、アンズジャムの香りが、酸味がすごく感じられます。で、ここが栗で、ここがあんこでしょうか。パイもね、かなりのザクザクの層になってますね。それではいただいてみたいと思います。
まず栗の甘露煮が甘さ控えめで、栗の味そのものがとても感じられて美味しいです。そしてパイがサックサクです。栗の甘露煮は甘さ控えめなんです。でそこにあんこの甘さがちょうどよくって、栗入りのどら焼きが好きな方は絶対に好きな味です。パイのねサクサクも結構ボリュームがあるので、これ1個食べたら結構お腹いっぱいになる商品、渋川栗のマロンパイでした。はい、こちらは焼きたて工房のフィナンシェ、税込み162円です。普通のシャトレーゼのフィナンシェは税込み129円で売ってて、これもシャトレーゼで買ったんですけど、ちょっと焼きたてはお値段が若干お高めですね。サイズはねシャトレーゼの通常のフィナンシェと同じな感じなんですけど、まず違うのがフィナンシェってかなりしっとりしてる感じですよね。でもこれカリカリなんですよ。横のところがもうカリカリで、これ初めて食べたのが私もう 2,3 年前なんですけど、めちゃくちゃ美味しくて感動しました。カットしてきました。断面はこんな感じです。でフィナンシェってねこうバターを加熱して、結構バターとあの卵白を使ってるからふわふわなんですよね。私も1回だけ高校生の時に作ったことがあります。でやっぱりこれもすごくバターが大事で、いいバターを使ってると美味しいフィナンシェができるんやと思います。ではではいただいてみたいと思います。あーめちゃくちゃいい香り。生地はねもちっとした感じです。おいしい。フィナンシェとかダックアーツとかが大好きなんですけど、シャトレーゼさんねアーモンドにめちゃめちゃこだわってるんですよ。ぜひねしっとりとしたフィナンシェもいいんですけど、焼きたての周りがカリッとしたフィナンシェもぜひぜひ食べていただきたいです。焼きたて工房フィナンシェでした。はい、こちらは焼きたてクッキー大粒麦チョコチップ1枚税込み162円です。これもめちゃめちゃでかいんですよ。ほら分厚い、なんかいっぱい入ってますね。これが大粒麦チョコもすっごいいっぱい入ってて、チョコの香りが強いですね。割とこうパリじゃなくて、ほらしっとりしっとりな感じ。ではいただきます。まだ私上のチョコ一緒に食べてないんですけど、すごいこう噛み応えがあって、クッキーの裏側には小さめのチョコチップがたっぷり入ってます。じゃあ上のチョコチップも一緒にいただきます。おいしい。これはねコーヒーか牛乳ですね。もう朝食べたい。あー美味しい。お食事になるクッキー大粒麦チョコチップでした。めちゃくちゃ美味しいです。こちら、焼きたてクッキーのバニラキャラメルなんですけど、これ買ってきた時はね全然割れてなかったんですよ。持ってちょっとお皿に置こうとしたら落としてないんですよ。落としてないけど割れちゃいました。それぐらいほろほろなんです。でちょっとここをもうちょっと我慢できずにさっき食べちゃいました。ここの部分、これはチョコも入ってるのかな、キャラメルチョコが入ってるみたいで、ほら分厚い。あ、後ろチョコ入ってますね。すごいホロホロ。チョコチップクッキーとはタイプが違う感じのクッキーです。ではこちらを改めていただきます。おー香りがめちゃくちゃいい。バタークッキーって感じの香りです。これめっちゃ美味しい。バターがめっちゃ美味しいです。塩も程よく効いてて、これほんま止まらん。これめっちゃ美味しい。めっちゃ好きです。これほんと美味しいな。ね焼きたての商品って何が違うかって言ったら、やっぱりね乾燥してないらしいんですよね。でやっぱり個包装してるものって乾燥させて袋に入れてる場合が多いみたいなので、より水分をたっぷり含んでてしっとりしてるのが、焼きたての特徴らしいです。
これめちゃくちゃ美味しい。これちょっと一押しかも。焼きたてクッキーバニラキャラメルでした。はい、というわけで今日はシャトレーゼの焼きたて工房のスイーツレポをご紹介しました。あのね、焼きたて工房の商品ってね、実はねまだまだたくさんあって、もともとは八つ時っていうシャトレーゼのこうちょっと高級ブランドのお店の、中から商品が来てるんですけど、八つ時で人気な商品も続々とシャトレーゼの焼きたて工房に増えていってるので、また次回の動画ではそちらのご紹介しきれなかった焼きたて商品もご紹介したいと思います。今日の動画が良かったよっていう方はグッドボタンを、チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。ブログやインスタグラムをやっているので、そちらの方もフォローしていただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。